はい、19.2 ですね。なんとか activities are those approved of by society because they are considered to be fair and honest。なんとかな activity 活動っていうのは、ね、社会によって approved of っての大丈夫ですかね。賛成された。賛成を得たということですね。those っていうのは当然 activity を指していると。ね、そういう行動だと。で、なぜなら、fair で honest だと考えられているからということですね。ということで、ここに入るのは、まあ、立派な行動、尊敬できる、ね、尊敬される行動ということですね。まあ、ちょっと尊敬できるということで、まあ、この able が、可能を表しているわけですね。尊敬することができる。つまり、立派だとかね、素晴らしいという意味になってくるわけですね。2番が正解になります。でね、4番の respective っていうのは、これ、それぞれのって意味になるんで、respect はね、ちょっと辞書引いてほしいんだけど、尊敬っていう意味と、点って意味がありますから、その点っていう方が形容詞になったら、respective、それぞれのっていう風になっていくんでね。なんで、これとこれは同じ respect が語源なんだけども、ちょっとね、作られ方、元の意味が違うんでってことですね。で、この respectable は他に、かなりのとか相当のっていうね、その、量が多い時にも使えるんで、ちょっとこのレスペクタブルもね、ぜひ注意してみてください。